さあ副校長、これは何でしょうか？手動で、実際に、人が、操作して加工するものになります。旋盤というものになります。旋盤、そして旋盤のエキスパートが来たわけですね。はい、そうです。これで今から何やるんですか？今から3級の課題をやろうと思います。あ、実際にやってること。これを作るってことですか？まさにこんな形のを作っていきます。さあ、じゃあ実際お願いします。俺ここ行っても大丈夫ですかね？削り始めます。職人の技ですよ、これ。クイズですよ。どうですか、快調ですか？そうだ、一回一回止めてね、ちゃんと測って、全てが一回でできるわけじゃないんですよ、これ。ちゃんと人間の手作業もね、いるっていう。情熱大陸ね。順番に愛される。1ミリ1ミリの世界に挑む。こうやって日本の未来が守られている。かっこいいな、なんか。できますか？任せてください。これをこのように削っていきます。挟んで、いや早いな作業が。はい、お願いします。うわ、もうそれ手作業ですね。すぐ喋りながらできるんですか？いい。当たる当たる当たる。うわ、削られていく。すごいな。これだ、自分で感覚的にっていうことですもんね。今どんなお気持ちですか？重たい。見てるは超気持ちいいっす。へえ、すごいな。いやー、プロっすね。うお、もう終わりそうだ、終わりそうだ。もうできたってことですよね。そうですね。すぐ、何、煙。大丈夫？熱くないですか？熱っ。ちょっと熱だ。すごい。めっちゃちゃんと正確な溝ができてますね。そうですね。初めてだったんですけど、まあ先生たちが教えてくれたりして、1ヶ月2ヶ月では結構もう削れたりします。まあ工業系だったら必要になるかなと思います。高校も工業系とか行ったんですか？普通科からでもこうやってね。フライスパンって呼ばれる。フランスパン。フライス。フライスですね。すいません、もう。広島県立技術出そこ噛んじゃダメでしょ。